私たちの生と死は彼のためです。私の血はすでに捧げ物として継がれており、私が去るべき時が近づいています。テモテへの第2の手紙第4章第6節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。今日の朗読は、パウロが霊的な息子であるテモテに宛てた手紙です。人生は戦争だ。パウロによれば彼の血は主イエス・キリストの栄光のための香り高い捧げ物となったのです。パウロにとって、それは、正義の王、正義の裁き主、すなわちイエス・キリストの到来を待ち望む私たちにとって朗報です。パウロは、どんな苦しみや困難を経験しようとも、自分の人生をイエスの栄光を称えるための手段にしようと決心しました。彼は決して諦めることなく、危険や苦痛、牢獄にあっても、さらには自らの体を犠牲として差し出す覚悟さえもして、自分が下した決断を固く守り続けました。イエスの道は十字架の道であり、苦しみに満ちた道ですが、イエスの道の美しさは本当に計り知れません。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌手の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。あなたのやり方は計り知れない私たち一人一人の心によってしかし、私が信じていることが一つあります。美しい計画があるあなたの愛は予想外、私にとっては素晴らしい。そして大きいあなたの存在の意味は常に私の人生の現実レフ。あなたの参加は完璧です。あなたの計画は平和に満ちています。嵐の中でも安全安心いつも一緒にいたい美しさを感じてください。主よ、あなたの存在の意味。使徒パウロは明確な野心を持ち、強い性格の持ち主でした。彼はフィリピ人への手紙の中で、キリストは生きるにせよ、死ぬにせよ、私の体において栄光を受けられるのです。フィリピ人への手紙1章20節と説明しています。私たちの中には、イエスが私たちの体において栄光を受けられることがわからない人もいるかもしれません。生きている者も死んでいる者も、私たちは、イエスへの信仰を固く保っているために迫害された時にのみ、このようなことが起こると考えるかもしれません。しかし、そうではありません。私たちがこの個人的な感想を慰めや励ましのために書いたように、書きながら私たちの手はイエスを高く掲げることができます。他の人を助けるために簡単なことをするとき、私たちの足はイエスを持ち上げることができます。V.G. ケシア、クルアルガ・インダ USA がそうであるように、私たちが証言し、イエスを称える歌を歌うとき、私たちの声はイエスを称えることができます。私たちがイエスの名において祈りを宣言するとき、私たちの心はイエスを称えることができます。イエスの名を称える説教を感謝の気持ちで聞くとき、私たちの耳はイエスを称えることができます。もし私たちがイエスを知っているなら、私たちは日々の生活の中でイエスを称えることができます。アーメン。今日のインスピレーションは、私たち一人一人がイエスを称えるために独自に設計されているということです。まるでそれが私たちだけにできるかのように。Jalanmu tak terselami oleh setiap hati kami, namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku, arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku.
dan